最近すべてが足音のように聞こえ始めている。聞こえたか。誰が言うの。もうお前は終わりだ。あれは何だ。
何か持っていく価値のあるもの、役立つものは何でも取って。
ってこいよ。せっかく楽しんでいた。
素晴らしい。全ユニットに通達。こちらはグラディウス偵察部スクライブヘイル。認証コードマークスペラム95。我が部隊は目下不祥事と同時に物資も不足しています。支援大使はケンブリッジ警察署拠点からの撤退を要請します。メッセージは自動で繰り返されている。我が部隊は門下負傷者を抱えており物資も不足しています。支援ないしはケンブリッジ警察署拠点からの撤退を要請します。
下に参ります。仮想会、仮想会、下に参ります。主要組み立てライン、この野郎。最初の銃撃戦じゃないんだよ。
レイダーを見つけた？ええ、やつらは片付けた。本当に？この辺りでそんないいニュースを聞くのは久しぶりだわ。話し合いの結果、そちらが期待に応えてくれるなら、ミニ、お互いに協力し合わなければ世の中は良くならないしね。だから力を貸すわ。何かあったら声をかけて。最後にもう一度礼を言うわ。取引しましょう。構わないわ。いくつか取引したいものがあるの。分かったわ。グッドネイバーはあまり好きじゃない。トラブル以外は何もないところだ。ちゃんと育っているみたい。見れるようになったわ。グールが経営してるあの農場について聞いたか？大したものじゃないか。救助に行ったあの居住地を覚えてる？あそこはミニッツメンへの協力を約束したわ。そいつはいい。あんたに任せて正解だった。まあとにかくフレアガンは持っておくべきだ。付近にいるミニッツメンに救援信号を出すことができるからな。使い道はまだあまりないが、味方の居住地が増えればどこでも救助を呼ぶことができるようになるぞ。ミニッツメンの悲劇に関してはまだ話してないはずだ。
なぜたどり着いたかしまった。本当に最後のミニッツメンなの？最後ってのは言い過ぎかもな。元メンバーがまだたくさんいるはずだ。クインシーの虐殺に絶望して去っていった連中が活動を続けたのはほんの一握り。そしてついに一人ぼっちになってしまった。クインシーの虐殺とは？あの事件のことをまだ知らない人間が連邦にいるとはな。あの時はホリス大佐の部隊にいた。ガンナーという傭兵集団がクインシーを狙っていたんだ。それで住民はミニッツメンに助けを求めた。でも駆けつけたのは俺たちだけだった。他の部隊はみんな俺たちとクインシーの住民を裏切った。生き残ったのはほんの一握りだった。ホリス大佐も死んだ。だから生存者を俺が率いることになった。落ち着ける場所などなかった。悲劇が次々に訪れ、結局どうなったかはコンコードで見た通りだ。諦めたらミニッツメンも終わりね。諦めるものか。だがたった一人で連邦全域を守るのは無理だ。ここの連中だけでも手一杯なのに。だからこそ力を貸してほしい。あんたならきっとミニッツメンを再建できる。ガビ、そう言ってくれるのは嬉しい。ありがたいね。つまりやってくれるんだな。いいわ、やってみる。そいつはいい。ありがとう。これでミニッツメンと連邦に新しい夜明けが訪れたな。いつもそばにいるから心配しなくていいぞ、将軍。いつの間にそんなに出世したの？ミニッツメンのリーダーは常にその称号を抱いてきた。最後のリーダーはベッカー将軍だ。82年に彼が死んで以来、後継者選びで意見がまとまらなかった。最後のミニッツメンになって一ついいことがあったな。誰からも文句を言われず、あんたを後継者に選ぶことができた。称号に見合うだけの活躍ができるかどうかはあんた次第だ。いつもとは少し違う話がある。偵察隊が新しい居住地にできそうな場所を発見した。しかしそこにはたちの悪い獣がすでに住み着いている。安全を確保したら無線装置で住民たちに知らせてくれ。あっという間に不毛の地が豊かなファームになるだろう。連邦を取り戻す日が一歩ずつ近づいている。
マママーフィー、パンチの効いたものを持ってきてくれたかしら、坊や。はい、1回分のジェットよ。いい子ね。さて、サイトが連れて行ってくれる場所まで浮かび上がってみるわ。答えはダイヤモンドシティにあるけれど、あそこは固く閉ざされてる。あなたは彼らが何を知っているか尋ねるけれど、人々の心は恐怖と疑念の鎖で縛られてる。でもあなたはそれを見つける。あなたが見つけた心が親友のところに導いてくれる。ああ、それは輝いてる。暗い路地を背に輝きながら歩いてる。それがあなたがすべきことよ、坊や。輝く心への合図を追いかけなさい。ああ、今回はいつもより疲れたわ。休まなくちゃならないわ、坊や。仕事がしたいのか？何をすればいい？じゃあまず本物のベッドが欲しいな。もう地面で寝るのはたくさんだ。喜んで。そいつはいい。みんなが屋根の下で眠れるようにしてくれ。この辺の家はかなり古いけど、まだまだ使えるはずだ。あそこに作業台がある。何か必要なものがあったら大声で知らせてくれ。あのスタージェス、気に入ったよ。これでみんなしっかり眠れば士気も上がるぞ。次に必要なのは綺麗な水を確保することだ。綺麗な水ね。任せて。ありがとう。あのスタージェス、綺麗な水がいつでも飲めるって考えただけでもう気分が良くなってきた。続けて頼み事はしにくいけど、実は食料が足りなくて困ってるんだ。今後もここに住み続けるなら農業ってやつを始めないと。すぐ何か植えてみる。そいつはいい。品物をいくらか交換したい。良さそうな土地を見つけて何でもいいから植えてくれ。新鮮な食べ物があればみんなの気分も変わるだろう。
奥様。お帰りなさいませ、奥様。すみません。何か困りごとでも？持ち物をいくつか交換しましょう。手伝うかそうでないならどこかへ行って。ここが我が家だと実感できるようになってきた。作物を自分たちの手で育てることができればもう安心だな。問題は物持ちが良くなるとそれだけ悪い連中から狙われやすくなるということだ。守りを固めないと。今のままではプレストンも気が気じゃないだろう。どうやって守りを固める？壁、土のう、タレット、使えるものなら何でもいい。ありがとう。これで夜は安心して眠れそうだ。長い道のりだったけど、これが我が家ってやつか。最高だな。次は？そうだな、まともな生活を取り戻したいな。生存じゃなくて生活を。いつだって歓迎するよ。ドアはいつでも開いてるからね。窓も開いてるし、そういや壁も。では仕事に戻ろうか。それじゃ。物をいくつか交換してもいい？おい、